自分は HSP だなんて認識がないとやっぱり恋愛を基準に行動しちゃったりする方もいますよね、うん、HSP だから人といるのしんどいなじゃなくて、逆に自分にぴったりの人と入れたらめちゃめちゃ幸福度の高い人生を作ることができる、うん、はい、皆さんこんにちは。私たち結婚相談所アグムの情報も詳細欄に書いているのでぜひチェックしてみてください。というわけで今回もお相手するのは山本沙織と平松智子です。はい、今回のテーマはですね、HSP の人におすすめしたい結婚相手の選び方ということで、HSP って結構ニッチなところにちょっとフォーカスを当てて配信していこうかなということで、HSP ってちなみに何ですか？私もそうなんですけど、ハイリーセンシティブパーソン。とてもこう神経が細やかで感受性が強く、まあ、そういう性質を生まれ持った人のことを言うらしいです。で、世界で全人口の 15-20%、5人に1人は HSP と言われています。なるほど。まあ、病気とかそういうことじゃなくて、繊細な方を指す。見てる方の中にも HSP って気づいてないけど、実はそうかもみたいな方ももしかしたらいるかもしれないんで、うん、ぜひ HSP って調べて、ね、ネットググってもらえれば、うん、まあ、なんか、チェックリストみたいなのあったりしますもんね、うんうん、特に多い特徴とかって何かあります？婚活してる人とかで HSP の人が陥りやすいこととかありますね。申し受け、自分のことをこうお見合いしたいって言ってくれた方、うん、結構 OK しちゃう。ああ、なるほどなるほど。そんなにスケジュールないよねみたいな、なんかいただいたしみたいな感じで、うん、申し訳ないから、じゃあちょっとまあお会いしてみようかなみたいな、まあ、それはなんかすごく前向きでポジティブな感じもしますけどね、うんうんうん、でも結局自分が苦しむってことですよね。そうなんです。今日お見合い3件ですみたいなHSP の人からすると、初めまして3件っていうのは結構きつい。きついと思います、うん、もう本当に3件終わった頃にはぐったりして電車で座れたらうとうとするぐらいだった。なるほど。私はなんか真逆のタイプの人なんで全く繊細なところないからあんまりわかんないんですけど、やっぱしんどいんですかね。そうですね、なんかそれをこう楽しめるかどうかっていうと、その時は楽しいんですけど、うん、やっぱりこう疲労っていう形でこう次の日出てきちゃったりとか、うん、じゃあ人は好きなんだ。人に会うことは全然好きです、ね。まあ、だから HSP の方がどんな人結婚相手に並べばいいのかっていうのは結構悩んでる方がいるってことですよね。いると思います。自分で気づいてないとちょっと長くなるかもしれないなと思います。なるほど。じゃあズバリ HSP の方がどんな人を結婚相手に選べば結婚生活がうまくいきますか？それはズバリ友達になれそうな感覚を大事にするというか。なるほど。私本当に HSP じゃないんですけど、その感覚ですよ結婚相手選ぶとき、なんかこの人親友みたいな、うんうんうん、なんかそういう感覚でいい。そうですね、結構婚活してる人ってなんかピンとくるとか、うん、なんかキュンとくるとか、ドキドキしないとか、うん、なんか恋愛感情をすごく基準に持つ人多いけど、それだと HSP の方あんまりうまくいかないってことですよね。そうですね、もう自分が疲れてしまうし、うん、なんか自分じゃない人を演じようとするというか、うん、女性らしい人ってこういうふうにした方がいいのかなとか、この人こういうふうにした方がこうついてくれるかなとか、うん、なんか考えすぎてしまって自分出せないと思う。でも結局なんか、まあ、ほとんど私が関わってきた多くの方って、うん、好きな人と結婚したいってすごい思ってるじゃないですか、うん、で例えば HSP でじゃ婚活して友達になれるかどうかで婚活したとしても、うん、好きじゃないって思っちゃったり、恋愛感情湧かない、うん、要は男性として見れないとか女性として見れないとか、そういう風になる場合もありますよね。あるかもしれないですね、うん、だからその結局は友達になれるかっていうのを基準にした方がいいけど、うん、異性として見れるかっていうのも多少は必要ですかね、うん、うん、でも友達になれるかどうかの方が重要ってことですね。まあ、ファーストインプレッションはそこにフォーカスされた方がいい。
なるほど、うん、じゃあ最初の初めましての時は友達になれるかっていうのは基準で、うん、一緒に過ごしていくうちに、あ、この人異性としていいなって思えるかどうかっていうことが重要になってくるみたいな感じか、うん、これ HSP って認識が自分の中で自分はに HSP だなんて認識がないとやっぱり恋愛を基準に行動しちゃったりする方もいますよね、うんうん、いますね。実際なんかうまくいったその HSP さんの事例とかってありますか？あ、そうですね、この間成婚できた女性、39歳の女性なんですけど、うん、入会の面談の時に私実は HSP です、うん、告白してくださって、まあ、実際その女性がお見合い受験受けちゃったんですけど、でもなんかそんなちょっと忙しい時期ですね、すごくお見合いがこう週末立て込んでいて、交際をこう決めた人もその中でいたりとか、ちょっと本当に忙しくなってきた時に、この人だけお申し込みさせてくださいって言ってお申し込みした男性がいて、わかりましたみたいな、忙しいけどこの人には会いたいんだなっていう思いを受けて取り次ぎをしたんですけど、まあ、結局その男性と成婚したんですけど、ということはじゃあその女性からしたら100発100中で旦那さんを見つけたってこと、それはなんでできたんだろう、まあ、なんかプロフィール上ではやっぱり本当に魅力的で、うん、まあ、あとはふるさとが一緒だったっていうのが一つありますね、その女性と、うん、なので、まあ、いろんな共通点を多分プロフィールから見出したではあるんですけど、もうお見合いから疲れなかったですとか、もう本当その振り返りがめちゃめちゃ多かったですね。デートを1回目2回目して一緒にいる時間を長くしていったんですけど、うん、全然疲れなくて、もうなんか自分が連れいられる、こんな人は初めてですね。へー、感じです。まあ、ある意味じゃあ HSP じゃない方とかって疲れないじゃないですか。私誰といても疲れないんですよ、別に、うんうんうん、だから逆に分かりにくいかもね、この人が運命の人かもって。そうかもしれない。あ、疲れないだけでその運命の人だって分かるって、うん、なんかある意味分かりやすいですよね、うん、なるほど。でも逆にその人がなんでこの人申し込みたいって思ったのかっていうのが私はものすごく気になります。まあ、一個思ったのは、そのプロフィールを見て多分すごいモテる系の男性だったと思うんですよ、市場価値は高くて。だから逆のパターンだと、モテる系の市場価値の高い女性とかに男性って申し込みしたいじゃないですか、うん、でこの人が絶対運命の人かっていうのは多分当事者は分かってないんだけど、今までこういろいろオファーくださった方に対して感謝の気持ちを込めて無駄に OK してしまう、まあ、HSP だからっていうのもあるかもしれないけど、でもちゃんとそれを真摯にこう行動して徳を積んでたんだと思うんですよね。なんかこれもなんかすごいスピリチュアルっぽい話になっちゃうから、あんまり別に私スピリチュアルじゃないから分かんないですけど、なんかこう徳を積んでて、だから運命を引き寄せられたというか、よく引き寄せの法則じゃないけど、結局利己的な人、なんか妥協でこの人合ってますとか、別にこの人顔タイプじゃないけど、まあ俺、まあとりあえず言われたから会いますよとか、こういう会員さんもいるんですよ。こういう人ってめちゃめちゃ利己的じゃない、うん、だって人のことなんだと思ってんのみたいな、妥協で合ってるとか、人の時間を奪ってるわけじゃないですか。こういう考えの人には絶対に起こりえない奇跡だと思う。確かに、うん、だからすごいその女性は徳を積んで、何か見えない力から祝福されてる気がするし、逆に人に対してなんか妥協だとか、この人ちょっと自分のタイプじゃないとか、この人ああだこうだって審査ばっかして評価したばっかしてる人って、天からの奇跡は起きないと思う、ってすごい感じましたよ。めちゃめちゃ熱弁するけど。でもなんかその10人会った人たちっていうのは、まあ、いわゆるおじさんからおじさんまでなんですよね、うんうんうん、39歳の女性にお申し込みしてくる方ってやっぱりもう40代、まあ、後半の方が多かったかな、その人たちにこうお会いしていくことによって、なんか自分がこういう人を選びたいなっていうのがこうすごくだんだん明確に後半になっていってるではないかなと思います。なるほど。いやーすごい。だから HSP だから人といるのしんどいなーじゃなくて、逆に自分にぴったりの人と入れたらめちゃめちゃ幸福度の高い人生を作ることができるっていうことですよね。婚活はしんどいかもしれないけど、婚活した先に絶対に人よりもやっぱ深く関われるっていうところで幸せが得られるから、まあ、ぜひね、なんか HSP で人と関わるの嫌だなとか、
なんかしんどいなって思ってる人にはこの動画を見て、どんな人と結婚相手に選べばいいか、まあ、親友のような、友達のような人、ファーストインプレッションがっていうのを選んでいくといいっていうことですかね、はい、うん、ぜひですね実践してみてください。というわけでこの動画では男性の婚活を応援できるような内容を配信しています。いいなと思ったらいいねボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。というわけで今回のお相手は山本沙織と平松智子でした。バイバーイ。バイバーイ。